コードの世界で夢の城を築くイノベーションは夜明けの光だ。これが俺たちの響き。挑戦がどんなに難しくても信念がこの瞬間から遠くまで信頼が力をくれる。誰の仲間心は一つ同じ夢を前に We are Nanotech